はい、こんにちは、サガイギタースクールです。コメ読み行ってみたいと思います。メトロノームがうまく使えず音感の悪さを感じます。質問させてください。今8分の6拍子の曲を練習しています。速さを揃えたいためにメトロノームを利用したいのですが、2拍子で数えて4分音符、8分音符は大丈夫ですが、3連符、16分音符やタイでつながりがあったり、ややこしい小節はメトロノームに合わせられません。何かコツがありましたら教えてください。まあ8分の6かどうかは置いといて、3連符とか、あとはタイ、ちょっとねシンコペーションみたいな、こうそういう動きがあった時って結構こう難しいですよね。タイでつながってる。で、僕的にはそのメトロノームで合わせる合わせないにかかわらず、例えばその小節、その曲で出てくる、まあ、小節でもいいんだけど、フレーズでもいいし曲でもいいんだけど、最小単位にこう他のね長い音も合わせていくっていうのも結構大事なやり方だと思っていて、例えば、16分音符がその曲でね出てきたら、4分音符も16分音符4つの長さっていう感覚をちょっと持ってみるとか、でメトロノームに合わない時、タイとかでね音がつながってる時は、そこをね音をつなげようとすることで自分のそのね一定の感覚で取ってるテンポ感っていうのが崩れたりするんで、練習の段階ではタイを外してトントンと、トーじゃなくてトントンと、外して弾くっていうのもね結構大事だなと思ってます。で3連符も、難しいですね。3連符なんかはまあうまくね一拍にタッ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 タって入れられればいいんだけど、まあ3連符にタイがついてるとか、またそうなってくると大変だし、でもそういうのも含めてタイを一回外してタッタッ、例えば3連符タタタタタタのタタタの3つ目と次の1個目がタイでつながってるタタタタタみたいな感じのリズムになったら、ええってなっちゃう。だけどそういうのもタタタタタタでバラして考えてタタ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 でバラして考えてからタッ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 でこうつなげてみるとかね。タイが出てきた時はタイを外すっていうのは結構大事な練習方法の一つ。で16分音符とか、出てきた時には16分音符以外の音符も16分音符いくつ分の長さだみたいな、そういうね最小の細かい単位までこう刻んで考えたりっていう考え方も大事です。例えば16分音符が出てくる曲、新ギター教本のね72ページのエチュードなんかは、これ8分の6なんですけど、感じの曲なんですけどね、123456123456123456123こんな感じなんです。で
1、2、3、2、2、3、まあ2つ、2拍子っていう感じ方はねありだと思いますね、うん、3つ3つの単位でちょっと捉えるようにして、だけど1、2、3のその16分音符タッツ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 って今度単1、2、3、4、5、6っていう数え方じゃなくて1と2と3と2と2と3とみたいな、ちょっと16分の単位まで間隔を細かくすること、四分音符も「イットイットトットトット」ってね、16分音符4つ分の長さを「トットトット」で取る、うん、「イットニットサント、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 イットニット三と一と二と三と一と二と三とみたいな、うん、なんかこう長く大きく取りすぎると細かい音が出てきた時にそのこの細かさでタイミングが自分のねその一定の感覚が崩れたりっていうのはもうよくある話なんですよね、うん、だからその細かさっていうのをしっかりと、感じてないと、で8分音符16分音符から8分音符になっちゃったっていう時に急に自分の感覚もタッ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 タみたいな、なんか急に伸ばし始めちゃったりして、かえってそれがねずれる原因になるんですよね、タッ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 パーパーパーって速くなる人もいれば、なんか妙にタララタッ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 タってなんかゆっくりになっちゃう人もいるし、タッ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 、細かい単位で8分音符も16分音符2つっていう単位でまずは1回取ってみる、うん、である程度一定のタイミング一定のテンポ感っていうのが作れるようになったらね、それはそれでいいんじゃないかなと。あとは自由度がね上がってくるんで、あまり細かく細かく気にしすぎないでフレーズで流れを取っていくっていう段階に入っていくと思うんですよね、うん、だから結構ねそのタイって書いてあるから音つなげなきゃいけないって思っちゃって、そこで崩れてしまうのって結構もったいないと、うん、タイがついてるけどまずはタイを外して1個2個音を2つ出す、うん、でその長さの間隔をつなげるようにするみたいな、うん、なんかねいろいろやり方はたくさんあると思うんですけど、16分音符だから16分音符で感じる、8分音符だから8分音符で感じるっていうよりは、16分音符の2つが8分音符っていうそのね一番細かいところを使っての長さの捉え方みたいな、うん、結構大事だなと思いますね、うん、まあ多分そこその辺でね悩んでる人は今の話でああそういう感じ方ねみたいにピンとくる人はね来るんじゃないかなと思いますけど、うん、ぜひそういう捉え方をやってみるのは
おすすめです。というか、練習段階ではそういう感じ方をする必要があると思っておいた方がいいと思います。うん、はい、というわけで質問コメントなどなど、たくさんお待ちしてます。